北国のとある浜辺に旅姿の漁師とその子供とが休んでおった。くそ、こんなところで野垂れ死にしてたまるか。なんとしても都へ行って一旗あげてやる。この男は女房に死なれてからというもの、漁師の掟をも破るような荒れようで、とうとう村を追い出され、子供を連れての流れ者になったのじゃった。おお。ありゃウトウだ。カンボ、起きろ。ウトウだぞ。珍しい鳥なんじゃぞ。うんじゃ、運が向いてきた知らせだぞ、こりゃ。夫、何してる？しー。カンボよく見ておけ。そこの穴がウトウという珍しい鳥の巣だ。父ちゃんが今生け捕りにしてみせるからな、よく見ておけよ。ウトウ言うのか？ウトウ、ウトウ、ウトウ、ウトウ。しめた。ウトウ、ウトウ。それ。カンボ、見るかなり大きくなったヒナだ。こりゃ世にも珍しい鳥なんじゃぞ。こいつをな、都に持っていくだ。そしてな、こいつを売りゃなんとか出直せるかもしれんぞ。運が向いてきた。都へ行くぞ。漁師は海辺からまっすぐ都へ向かった。じゃがこの北国から都へは大層な道のりがあり、漁師はそのことを知りもしなかった。ただ南へ向かって歩き続けた。そうして日が暮れると木の下に寝泊まりしておった。こいつも一緒に生き捕りにしてやろう。じっとしておれ。こいつは。すまんすまん、言いたかったか。そうかそうか。そう、もう少しで捕まえられたもの。親鳥はどこまでもどこまでもひな鳥を追い続けた。昼も夜も漁師親子の頭上を飛び回った。夫、都はまだ遠いのか？なーに、もうすぐじゃ。あと二つも山を越せば都に着くじゃろうて。夫、
どうした、官房。やい、わしゃどんなことがあってもこの品は離さんぞ。いつまでも追ってくるなら追ってこい。漁師は一時も早く都へ着かねばならんかった。それこそ夜も眠らずに歩き続けた。夜は鳥があまり飛べないことを漁師は知っていたのじゃった。それで漁師が信濃の国塩尻を通りかかった頃にはもう秋も深まっておった。くそ、まだついてきやがる。おお、しまった、雪じゃ。こりゃ荒れるぞ。塩尻から北尾のへ続く峠道に差し掛かった時は雪も吹雪に変わっておった。官房大丈夫か。しっかりしろや。この峠を越したら村があるに違いに。それまでの辛抱だ。親子が吹雪の中をちょうど峠の中ほどまで来た時のことじゃった。まさか。思わず漁師は立ち止まり我が耳を疑った。まさかこの吹雪の中を風音じゃろう。親鳥の声は吹雪の中でも鳴き続けた。漁師は必死になって歩き続けた。漁師の手足はもう凍りつくようにしびれきっておる。じゃが都へ着くまでは何としても死にきれんと思った。うとう、わしも漁師じゃ。狙った獲物は必ずものにしてきた男だ。わしゃ負けんぞ。わしゃ負けはせんぞ。わしは負けんぞ。えらい吹雪じゃったな。おめえ聞いたか。風の音に混じってうとううとうって鳴く声をよ。ああ、なんじゃか聞き慣れん鳥の鳴き声じゃったな。おい、ありゃ人でねえか。おい、子供を抱いとるぞ。おお、子供の方はまだあってき、生きとるぞ。おい、あっち見てみ、あんなところに鳥が死んどるぞ。昨日の声はこの鳥じゃないのか。おい、この鳥の下にもひな鳥が生きとるぞ。こりゃ一体どういうことじゃ。漁師もウトウも最後の命の火を灯して
我が子を守りきったのじゃった。それから後、塩尻から北尾野に続く曲がりくねった峠を、誰言うとなく宇藤峠と呼び習わすようになったそうじゃ。